皆さんこんにちは、川崎グランドボールの横山美美です。皆さんこんにちは、JPBA の ABS 専属プロの山本勲です。ブランジックの笠下にエボナイトグループが入ったという話を聞きましたが、傘下と読みます。笠下じゃないです。傘下です。今回は、はい、ボーリングの大手でもあるブランズイックという会社に、エボナイトグループが、その傘下に入りまして、新たに7つの、ブランドが、誕生したということが、その意味ですね。ブランズイックの傘下に入ることによって何が変わるんですか？ブランズイックのテクノロジーと、エボナイトグループのテクノロジーが融合して、今回の、製品においても、化学反応が起きていると言ってもいいのかなと思います。化学反応とは何ですか？ここの、ウレタン素材と、新しく、添加物、ブランズイックの添加物が入ることによって、その化学反応が起きているということです。なるほど。もともと違う会社の材料同士を組み合わせたってことなんですね。そういうことですね、すごいことですね。本当にすごいと思ってるよ。もうこの緑のボールは投げたんですか？はい、今回の、オーソリティというボールに関しては、マスバイアスの、コアなんですけど、その数値が中間ということで、痛めを多く取らなくても、すごく楽に投げれるなというのが、第一印象でした。で、初めてこのボールを使って、川崎グランドボールでチャレンジマッチをやった時に、いきなり4ゲームで1000点超えしたので、すごくその辺も、僕は気に入りになってますね。SR プロもすごいですが、10本倒す能力が高いボールってことなんですね。はい、まさにその通りだと思います。曲がりの具合が読み切れない時、すごいポケットにこう収めやすいし、ブランズイックのね、テクノロジーの中でダイナミコアっていうのも搭載されているので、その辺のこうピンアクションの良さも、メッセンジャーストライクとか、僕の場合は7番ピンがこうね、ピンが飛んできて倒すなんていうピンアクションもちょっと多く見られたので、楽しみだなと思う。ダイナミコアとは、はい、急に手を挙げたんで、あれかな、ダイナミコア、そうですね。簡単に言うと反発係数が高いボール、今回のこのオーソリティはそういうテクノロジーのコアが入っているので、非常に反発係数が高くなっている、それがいいピンアクションを生んでいるのかなと思います。反発してピンがよく飛ぶっていうことですか？そうです。その結果が、チャレンジでも1000点を超えたっていうことに、結びついているのかなと思います。いいボールですね。次、この青いボールはアウトルックという名前のボールで、コロンビア300の、ミッドパフォーマンスの位置づけのボールになります。はい、この化学体のボールにもさっきのこっちと同じテクノロジーは搭載されている、ミッド価格というような、状態でもこうハイエンドに使われているそのダイナミコアというテクノロジーは搭載されています。すごくこうオーソリティが、走りが悪くなっちゃったりとか、曲がりが大きくなったなーなんていう時にこのアウトルックにチェンジすると、すごく投げやすいんじゃないかなという印象はあります。トラックのボール、私よく投げ月で投げてるんですけど、どんな感じになってるんですか？コンビアのボールは、走りとキレっていう、コンセプト、そういう目的で、逆にあのトラック車の2個は、ミッドレーンでの強さっていうのをこう重視されて、作られているようです。でプルーフという名前のボールで、僕もこうメーカーは違うんですけど、モーティブ社のカバートリボルトって黒いボールしてますか、このボールを投げた時の印象になんかすごく近くて、このボールなんかやりそうだなっていう雰囲気があるんです。私も投げてみたかったです。リボルト投げてないの？投げましたね。投げてんじゃん。このプルーフっていうのはなんか近くて、きっと色も似てますしね。黒だからね。リボルトとの違いは何なんですか？少しダル仕上げの状態の方がいいなという印象だったんですね。でこのプルーフはポリッシュしてもすごくその強さがあって、ダルの状態でもいろんな表面の状態でもこのボールの、性能っていうのがこう高かったので、
もしかすると川取ボルトを上回ってくる可能性はありますね、はい、投げたいですください。投げたいです。最後にこの綺麗な紫色のボールはどうですか。綺麗だと思ってます。ちょっと思ってます。私好みじゃないんですか。私はこっちの紫色そうですか。こっちの方が綺麗だと思います。そうなんです。このボールはラティチュードっていう名前のボールです、はい、このボールも、まあ、トラック車では伝説って言われてるトライトンシリーズっていうねボールがあったんですけど、その子を搭載していて、カバーストックのスペックも非常に高いかなって僕個人的には思ってるので、まあ、十分、オイルを使ってもボールのパフォーマンスは出ましたし、いろんなボーラータイプの方に使っていただけるボールかなというふうに思うので、まあ、そこがこのラティチュードのまあいいところかなと思いますね、はい、この2つにはこのさっきダイナミックコア、ダイナミコア、ダイナミコア、はい、入ってるじゃないですか。入ってます、はい、これは入ってるんですか。いや残念ながら入ってるんです。入ってるなのでこの前に並んでる、まあ、コロンビア2個、トラック2個両方とも、まあ、そのダイナミコアというテクノロジーは搭載されております、はい、じゃあ動きも良くて、はい、ピン飛びもいい。そうです。もう言うことが拍手です。はいつ販売されるんですか。はい、アメリカの方ではもう、3月の中旬19日ぐらいに今リリースというふうになってるんですけど、一応4月の、中旬、はい、発売という予定ですね、はい、と最初に数が少ないっていうのはなかなか皆さんにね行き届かない可能性もあるっていうところで、うん、今言う希少価値っていうのは、ね、はい、出るかもしれませんよ。お早めにですね、はい、いやじゃあ今日はいろいろ勉強させていただきました。本当に勉強になりました。はい、ダイナミックコアとかダイナミックコアブランジックのダイナミックコアと、はい、まあコロンビアトラックの強い、はい、しっかりとしたパフォーマンスの動きが合わさってもう最強のボールができたっていうことですね。おさすがですね。ということはどういう結果が出ます。ということは300で出したことないんですけど、うん、多分出るというこの4つの中から、この4つの中から初めての300が達成できる、達成できるという自信がある。はい、はい、はいって、はい、はいってちゃんと言いなさいよ。メンタル面、メンタル面の問題。それ、そうそう。まあでも、ね、その可能性をこの4つに隠しても、はい、きっといいと思いますよ。新しいテクノロジーと、ブランズイックのテクノロジーっていうものが融合したっていうのが、もうこれが一番最初で、これからまたいろいろといろんな製品が出てくると思うんですけど、やはり、その第一弾っていうのは、絶対注目してもらいたいと思うのでなのでぜひねこのボールを使ってストレス発散してほしいなと思いますけど、はい、なかなかとね、動画お付き合いいただきましてありがとうございました。ありがとうございました。あ、すごいボキボキ